おはようございます。3月10日、時刻は8時53分です。今日の朝飯はこれです。快晴とは言えませんが、天気は晴れてますね。で、今日は予報は快晴の予定なんで、もうちょっとしたら雲も晴れてくるでしょう。まあ、準備したら移動します。現在9時48分。だいぶ天気も晴れてきましたね。で、今日最初にやってきたのは、有村溶岩展望所という場所です。後ろを見るとこんな感じで綺麗な桜島が見えます。こちらに桜島についての案内看板があります。そして桜島っていう名前の通り、昔は海の上に浮かぶ島だったんですが、噴火によって九州の大隅半島っていうところと陸続きになったようです。で、この展望所では様々な溶岩の形を見ることができるそうです。この辺が全部溶岩が冷えて固まった地形ですよね。なんかすげえ形してますね。ここからだと桜島がものすごく綺麗に見えますね。で、道を走ってると、火山が噴火したら、火山灰で道路がスリップしやすくなるとか、あと灰で何も見えなくなるんで注意みたいな看板が所々に置いてあって、やっぱ活火山なんだなって思いましたね。ここには溶岩に飲まれそうになった感じのアーチが置いてあります。まあデザインだとは思うんですが、すごいですね。展望所の一番奥の方まで来てみました。こんな感じで東屋が立ってて、ゆっくり休憩することもできそうです。展望所をぐるっと一周回って戻ってきました。で、駐車場のとこには有村溶岩展望所レストハウスっていうのがあって、中で休憩することもできます。まあそろそろ出発しましょうか。次にやってきたのは赤水展望広場という場所です。ここからは鹿児島市を一望することができますね。で、何やらこの展望所には面白い石像があるみたいなんで、ちょっと見に行ってみましょう。こちらがさっき言ったその面白い石像ってやつです。名前は叫びの肖像っていうらしいです。何やら必死に叫んでる顔の像と、これはギターのネックですかね。まあなかなか面白い像ですが、このモニュメントには登らないでくださいって看板がいくつか置いてありますので、まあ登らないようにしましょう。それとこの広場から見える桜島もまた見え方が変わってて綺麗ですね。はい、次にやってきたのは桜島溶岩渚公園という場所です。ここはこんな感じで綺麗な公園になっているのと、なんと足湯もあるみたいですね。あちらに見えているのが足湯です。利用料は無料だそうです。この足湯なんですが、利用時間は午前9時から日没まで。全長約100メートルもあるみたいです。確かにめちゃくちゃ長えな。昨日道の駅で見た足湯もかなり距離が長かったんですが、ここも相当長いですね。で、ちなみにお湯の温度は、まあまああったかいですね。いやー、この景色を眺めながら足湯に入れるのは本当に最高だと思います。先ほどの溶岩渚公園から車で 1,2 分くらいのところに道の駅桜島があります。まあ小さな道の駅ですが、地元の物産品なんかを購入することができます。物産展の中はかなり混み合ってますね。何やらこの溶岩焼きっていうのが有名みたいです。それじゃあそろそろ移動しましょう。よし、そろそろ昼飯食いましょう。今日のお昼はこのチンマンっていうお店にしようと思います。読み方合ってんのかな。で、ここを Google マップでかなり高評価のお店みたいです。じゃあ行ってみます。
いやー、お腹いっぱいになりました。ちゃんぽんなんて久々に食ったんですが、めっちゃ甘かったですね。で、料金も1000円と、まあ観光地の飲食店にしては比較的リーズナブルでしたね。で、さすがにちょっと腹いっぱいすぎるんで、少し休憩してから移動しようと思います。次にやってきたのは、湯の平展望所という場所です。ここは結構山の高い位置にあって、まあここからだったら桜島がかなり綺麗に見えるそうです。こちらが展望所ですね。じゃあ入ってみましょう。おお、確かにこりゃすげえわ。ここ標高373メートルもあるみたいですね。展望所の上まで上がってきました。確かにこりゃすごいですね。で、山の中腹ぐらいまでしかこう植物が生い茂ってないですね。あとは本当に険しい岩肌って感じです。桜島の反対の方の景色もものすごく綺麗ですね。で、あちらの方に見えている一面松林の景色があると思うんですが、あれは大正の大噴火でできた地形だそうです。で、これは当たり前っちゃ当たり前なんですが、現在桜島に登山することはできません。まあなぜかというと火山が噴火してて危険だからです。ですので山好きの方も桜島に無理に登らないようにしましょう。というわけで次のとこ行きたいと思います。はい、ということで桜島で最後にやってきたのは黒髪埋没鳥居という場所です。ここは大正3年に起こった桜島大噴火で埋没してしまった鳥居を見ることができます。こちらが実際に埋没してしまった鳥居です。いや、この高さまで火山灰が降り積もったってやばいですね。この鳥居に関しては噴火の記憶を後世に語り継ぐためにあえて発掘せずにそのまま残しているそうです。この鳥居の奥には神社があるみたいなんでちょっと行ってみます。なんか普通に学校の敷地を横切るような感じになっててちょっと不思議な作りですね。こちらが神社の本殿になります。まあ少し参拝だけしていきます。それじゃあそろそろ出発しますか。桜島はぐるっと一周回っても一日あれば十分見切れると思いますので、まあ、皆さんも鹿児島県に来たらぜひ寄ってみてください。現在3時15分、桜島から 4,50 分ぐらいですかね、移動してきました。で、今来ているのが霧島市にある日向山瀬古丼村という場所です。ここは歴史上の偉人である西郷隆盛をモチーフにして作られた、まあ道の駅的な感じでしょうかね。まあ行ってみましょう。敷地の中はこんな感じになってます。比較的綺麗な施設ですね。入ってすぐ見えてくる建物は瀬古丼の宿っていうみたいです。西郷隆盛が日向山温泉で湯治をした時に宿泊した龍鳳家を復元したものだそうです。こんな感じの建物ですね。中は自由に入っていいみたいなんで入ってみようと思います。素朴な日本家屋って感じですね。ただここからの景色は素晴らしいですね。こちらは瀬古丼の一つ場、西郷隆盛が日向山温泉を訪れた時に馬をつないだと言われる一つ場だそうです。それとここには足湯もありますね。これ調べたところ日向山温泉からお湯を引いてきてるらしいです。どうやらここから源泉を引いてるようですね。熱っ、結構熱いです。足湯のそばにある建物はこんな感じで物産展のようになっています。地元の名産品とかが多く置かれてますね。なんかネットでここのソフトクリームが美味しいって書いてあったんで試しに買ってみました。400円ですね。まあ食べていきましょうか。そんじゃあいただきます。
あ、めっちゃうめえこれ。あの抹茶とバニラのミックスにしたんですけど、本当美味しいですねこれ。なんかこのスコーンの味も普通のやつと違って結構美味しいですね。これ何なんだろう。いやアイス美味しかったですね。ごちそうさまでした。じゃあ最後はこの足湯少し入っていきますか。足湯の温度はね結構厚め。今座ってる場所は源泉の方からかなり離れた場所なんですが、この場所でも結構暑いですね。まあ5分10分くらい使っていきましょう。いやー足湯気持ちよかったですね。めちゃくちゃ温まりました。じゃあそろそろ行きましょうか。はい、というわけで瀬古丼の村から出てきました。で現在の時間が4時5分ですね。まあまあいい時間になりましたんで、今日の動画はここで終わりにしておきます。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。